日本从事防灾，不过其实秋季被制图后辈是对基层开始民间制图向下来推动强盛的。1995年，关西阪神太体图由304个家的民众是靠自家的能力投出来的，超过3亿是陆卡人推能听数，另外还有200边呢是靠邻舍也算朋友能够好出的养准一条命。民众对灾难来家下的支出付出的要求，太过对政府资源的意思。平常时几多家庭也算企业，如何利用防灾体验馆，也得共同建设，加强伊人自家防灾避难的能力。许多民间社团还会用社区做单位，精心的做好防范措施。下注石头，东京大学机上高级顺风，有一群学生的下课准备爱转播卡的，一条看起来一片中街路，同附近的夜社区民众全面防灾意识是很有同层的关系。那像这个，它就是夜间避难，它是在7月16就已经举行过了。那它如果有新的，它就会告诉你。等会我们沿途走回去我们的宿舍的时候，你就会看到有很多类似的防灾的标语。然后就是你走在路上，随时都在提醒你说，你可能要做什么事情，然后准备的物资要准备1周啊，整个路上你大概都会看得到。社区同志通的各种各样的防灾线图，带啲民众从而接上会看到所在。天天来到日本做防灾研究的正太贡献的一群文教书，就早地感受到日本的防灾教育，绝对唔系政府也系学校单方面的指引。那这个是很有趣的哦。这个就是跟小朋友说5点你就要回家了，所以所有的小朋友都会知道说，5点我就要回家。那通常就会想说，这跟防灾有什么关系？他们学校防灾还有一个很有趣的，就是坏人的防灾，坏人也是要防灾的，所以他们对那种自身安全的保护的意识是从小开始培养的。同所处的老防灾条套大好势，随时随地为保护好自家，喺日本防灾教育实施强调其用的观念。经过社区力量嚟强下来推广，各种多样的防灾智能为小朋友学起来。希望读到紧急情形的世界，肯定就会有自然的反应。地震还有火灾的时候要用。那老师有特别叮咛什么？地震一感觉到有地震的时候，就马上躲到桌子底下，然后手要抓紧左脚。防灾知识，为民众无论行到哪都看得到。有不同产业者就地公告讲厨房，同时用电为储备物资的线头，连 AED 自动行充体外储存器，每做就准備好些嘢。地震があって当たり前という考え方で常に訓練やなんかもしておく。で、うちの中ではやはり備蓄、自分の食べるぐらいは1週間ぐらいはね備蓄するというのが、最近のルールになってきている。で、そういう組織がありましてね、その中でみんなで話し合って、こういう啓蒙していこうと、みんなに訴えていこうということで、各いろんなところにも貼ってあるんですけれどもね。日本只有头8页灾难统计，培产出一套灾害防救法则，支出、付出、供出的比例分别是7:2:1。喺讲发生太灾难，等政府来救，根本就付唔出。想要留一条命来食番薯桶，就要靠自家。比較的大きな町会ですけども、避難訓練とか防災訓練という訓練をいろんなところで行うことによって、そうやって、火は小さいうちに消すとかね、で、地震が起きたら外へ出ないとかね、収まってから出る、こういう指導をしていくところがあります。那我来这半年期间，我自己知道的，就是这个社区里面就有2个是他们自主的这种避难活动。相对之下，台湾就是比较会就是觉得说是好像会把事情推到别人身上，还没有往自身做起。那我觉得这可能是我们可以看齐的地方。每因安尼，日本民间普遍都有从几种等费安尼由居民自动发起来自呢支持新组织。做啲灾难还冇发生以前，就要做地位来防。喺讲有必要就做地发挥动态嘅防灾能量。日本嘅防灾线图就嚟讲係做到非常徹底，韓國前提別嘅係，亦都單單係用社區來做單位，自動自發地提供防災信息。上日嘅天線盾當局呢就提供一個避難所嘅位所。
韩国条线呢，一个小风端蛋糕就因等可以发生灾难的时节，大家做的用的处理，唔但像安尼，佢还有用info一下，就外本来到日本的外国人没款的事。从喺啲小风上当空，负担平安重塑自私度一条防灾线图，其实係日本共同建设接送宽度嘅方式。不過外全面來邊防災，日本民眾還接送安尼做。はいホースそうですね燃えてるところを狙ってレバー。那電大火器對邊睇冇當空嘅後面鍵盤，而兩人還係頭一擺來用大火殺批。有東京小風堂設立磁體防災館，一年至少會有7萬人次去參觀，建造建料來體驗用防災。まず来館していただいたお客様にですね、楽しみながらいざという時何が起きるかわからない災害、それをですね楽しみながら体験していただいていざという時に役立てていただこうというこれが大きな目的となっています。はい、クッションでね頭を守る。はい。官方特別風嘅高空正式重建，一層天搖系統過後，民眾但電足球、象棋、未無才跳棋，系統體驗期又到其他日，就會11日同日本睇系統提供時按電影講嘅比例，不少民眾對可能會有嘅災難就會較謹慎掉嘅。その中でですね、いくらかでもやはりリアルにした方がですね、実際に体験する、やはり知識と技術というんですかね、分かるとできるは違うということを身をもって体験していただくことですね。いくら頭で分かってもいざ災害が起きるときに体が動かないんでは何の役にも立たないということでですね、少しでもね、リアルなものでやっていただければそれだけ體で覚えていただけるということですね。民眾其實咧一條頭諗嘢，做前都係真真實實嘅大火影響，唔想這個群島民眾認真災難冇提一條命。退休過後就來做討論解說，可以提升民眾嘅防災意識。韓國將安尼防災館還係當到日本企業新進員工受訓天操為安排嘅行程。今日は会社の若手の講習会ってことで来ました。地震とか火災とか経験したことないですけど、こういうのやってみて、なんだろうな、地震なんかは結構揺れの経験ができたんで、そういうこともあるんだなっていうぐらいで、特に。おっしゃったように、自分たちが体験してきたことをですね、来ていただいた方に少しでもね分かりやすく説明していただいて、理解していただいて、なるほどな、そういうことかなということをね分かっていただける。除了一條前途教育，日本民間還做的很多動作用小風來做題材主辦的雜誌同漫畫。防災知識唔係冷寫寫，有視覺快樂。防災總統演還係為多方面來做，辦空都做唔得的鐵。